お世話になっております、マサルです。今回から認証技術について一緒に勉強していきます。まずはベーシック認証について勉強していきましょう。今回学ぶ内容です。最初にベーシック認証とは何か概要を勉強します。その後にベーシック認証利用時の注意について一緒に勉強していきます。それでは始めていきましょう。ベーシック認証についてお話しする前に、認証とは何かについてお話しさせていただきます。認証というのは本物かどうかを確認することです。認証は大きく2つに分かれます。エンティティ認証とメッセージ認証です。エンティティ認証というのは人や物を認証します。一方、メッセージ認証というのはメッセージの内容が正しいのかを確認する認証です。エンティティ認証は人や物を認証する技術で、代表的な技術にパスワード認証があります。これは皆さんもよく利用していますよね。パスワード認証はユーザー ID とパスワードの組み合わせで認証をします。ユーザー ID とパスワードの組み合わせを知っているユーザーは正規のユーザー、つまり本物であると判断することができます。さらにパスワード認証もいくつかの種類があります。今回の動画ではパスワード認証をベーシック認証を使って行う場合で考えていきます。ここからが今回の本題、ベーシック認証についての話です。ベーシック認証というのはユーザー ID とパスワードを平文で送信して認証する方法です。ユーザー ID とパスワードを平文で送信するというところが特に覚えておきたいところです。もともとベーシック認証というのは一つのホスト内で利用されていた認証技術でした。なので ID やパスワードを平文で送っても問題なかったのですが、ベーシック認証がとても便利なので他のホスト間でもベーシック認証の仕組みが利用されるようになりました。しかし ID やパスワードの認証情報を平文で送信するということは、通信経路中の人によって情報が盗聴されてしまう恐れがあります。つまりベーシック認証は盗聴に弱いということですね。またベーシック認証は盗聴に弱いという問題だけではなく、なりすまし対策もできないことを覚えておきましょう。接続先のサーバーがなりすましのサーバーだった場合は ID とパスワードの情報が盗まれてしまう危険性もあります。このようにベーシック認証はセキュリティ強度が高いとは言えない認証方法です。先ほどお伝えしたようにベーシック認証はセキュリティ強度が弱い認証方式です。セキュリティ強度が弱いので現在は使われていないのかということになると、そういうわけではなく、工夫することでベーシック認証は現在も利用されています。その工夫というのがベーシック認証を利用するときに TLS を一緒に利用する方法です。TLS については今後勉強しますが、 TLS を利用するとクライアントとサーバー間で暗号通信ができるようになります。ベーシック認証の機能として平文で ID とパスワードを送ったとしても、 TLS の機能で暗号通信をすることができるので盗聴対策をすることができます。また接続先のサーバーがなりすましである可能性も TLS を使えば解決することができます。 TLS の場合は接続先のサーバーが接続時にサーバー証明書という証明書を提示します。このサーバー証明書の正当性を確認することによって、接続先のサーバーが正規のサーバーであることを確認することができます。このようにベーシック認証は他の技術を使うことによって問題を解決することができています。なので今でも利用することができます。今回も動画ご覧いただきありがとうございました。もしよかったら最後のおまけ動画まで楽しんでいってください。私はネットワークの基本を楽しく学べるオンラインコミュニティとツイッターを使った情報発信もしています。特にオンラインコミュニティはいろんなイベントを定期的に開催しており、メンバー同士で交流できる機会も作っています。仲間と一緒に勉強したいという人にとてもおすすめです。概要欄にリンクあります。無料お試し期間もあるので、ぜひコミュニティに遊びに来てください。それではまた次回の動画でお会いしましょう。じゃあベーシック認証でお願いします。ベーシック認証いただきました。今日も学んで登録テキスト情報支援士ベーシック認証ってなんだっけ。 ID パスワード平文で送って認証確認平文危ない。ベーシック認証ってなんだっけ。 ID パスワード平文で送って認証確認平文危ない。ベーシック認証の問題点、盗聴弱いわ、なりすまし危ない、盗聴弱いわ、なりすまし危ない。ベーシック認証の問題点、弱いわ、なりすまし危ない、盗聴弱いわ、なりすまし危ない。
あれこれベーシック認証と何が違うのかなって思うことありませんか？実はベーシック認証にはたくさんの別名があります。クリアテキスト認証、ブレイン認証、ユーザーパス認証などなど、参考書によって呼び方様々です。どれもベーシック認証のことを指しているので混乱しないように気をつけてくださいね。